曜日ですが、素直な心という曲を弾いてみます。簡単な曲を最後まで丁寧に弾く習慣、和音やコードネームで考えて弾くのもとても良い練習方法になります。素直な心。丁寧に弾きましょう。ピアノを弾かない日は寂しいわ。先生もたまにおサボりをする時もありますが、暑い時期です。適度に休憩をしながらできることをやってみてください。独譜に初見力が身につくと、自分の手を見ないで表現豊かに音のバランス、ペダルの踏み替えなど考えて弾けるようになります。俺様今日も面白いこと思いついたのだ。ピアノによって自分で考える、自分でお片付けができる、自分でどうやってこの曲は表現すればよいのか考える能力も身につきます。個人の能力やニーズにお応えできるピアノ教室です。教室の備品、物、先生やお母さんお父さんの言いつけもきちんと守ってくださいね。先生の的確なアドバイスをきちんと聞いてくれたら、ピアノをとっても楽しく上達することをお約束します。明日から楽しいレッスンが再開です。YouTube およびご入会キャンペーンも随時受けたまっております。 CAPIMAKI4041@gmail.com になります。間違いやミスを重ねて初めてできるようになります。ほんの少し休憩しても大丈夫です。休憩したり好きなことをやる、これはとっても楽しいことです。それでは明日もまた。ごきげんよう。素直な心でした。バイバイ。CAPIMAKI4041@gmail.com になります。バイバイキー。